おはようございます。おはようございます。今日は3月22日木曜。天気少し曇り。ちょっと曇り。快晴とまでいかないですね。でもちょっとずつ暖かくなってきましたね。春が近づいてきました。来週桜咲きそうだね。ガーリックチキンを今から焼きます。お花見にどうでしょうか。はい、これを買って持っていくとおつまみに最高です。プラススパイスが効いて、花粉症で鼻耳の関係とんでもないという方にはもってこいです。こちらのチキン、スパイス入りのチキンでして、食べると体の中から免疫力を上げる、鼻通りを良くします。スーッと鼻が抜けるような感じでいいですよ。と一番今人気のマサラプレミアム赤木入りカレーとセットでお食べください。花粉症改善メニューで今絶賛売り出し中です。ガーリックチキンは鶏のもも肉の一口大にカットした、これは皮付きですね。白いところ、これが皮ですね。これがパリッと焼けて美味しいですよ。皮好きの方にはたまらない。ぜひとも注文お待ちしてます。今から炭火で焼いていきます。また後ほど焼き上がりをお見せできると思います。注文お待ちしてます。ガーリックチキン、今から焼いていきます。